こんにちは、みのり薬店の大下です。いよいよですね、ミラノコレクションのですね、予約の、締め切りが迫ってきております。今日はですね、ミラノコレクションの2022年のですね、ご案内をしたいと思います。じゃあ田口さん、担当の方よろしくお願いします。はい、こんにちは、田口です。よろしくお願いします。毎年のことなんですけれども、あのミラノコレクションの、締め切りも迫っておりますので、ね、ちょっとご案内させていただきます。ミラノコレクションはフェイスパウダーと、オートパルファムっていうあの香りですね、こちらが、はい、発売されます。でまずあの香りの方はあの11月に発売になります。ですので、そちらの方から先ご説明させていただきます。11月、はい、はい、これはすごく前回に比べて、甘いんですけれども、すごく、はい、ちょっと甘いですけれども、はい、すごく爽やかな香りになってます。で、ウォータリーシャインローズっていう香りなんですけれども、うん、ちょっと言われてもどんな香りかわからないんですけれども、どうですか。うん、あんまりきつ甘すぎないですよね。うんうんうん、だから結構つけ心地はいいと思います。あんまり僕も香水きつのに苦手ですけども、これはそんなことないですね。そうですね、はい、私なんかでもちょうど好きな香りなんで、ちょっと私も、うん、いい感じです。予約中、はい、予約注文させてもらいました。はい、であとこれのまず香りというのはトップノート、ミドルノート、ラストノートってあるんですけれども、トップノートというのは、まずまあ、爽やかな香り、うん、でミドルノートは華やかな香りで、ラストノートを言ったら穏やかな香りになってます。でこちらの方はあとちっちゃなミニボトルがつきますので、すごくお出かけの際に、ね、そうですね、お得になりますので、はい、今回いかがかなと思います。で、はい、容器もすごく爽やかな感じになっておりますので、はい、いいと思います。はい、続きまして、フェイスパウダーなんですけれども、こちらですね、はい、フェイスパウダー見ていただいたら分かりますが、すごくなんか宝石を散りばめたような感じで、ちょっとこう豪華な感じですよ。そうですね、すごく素敵な感じになってます。で、フェイスパウダーのこちらは、いつもテーマが決まってまして、はい、願う幸せということで、やっぱり希望の光を表現して、こうキラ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 、宝石がね、そうなんです。洗面所とか教団に置いていってもらってもすごく素敵な感じになる。今回のちょっと大きいやつですね。そうですね、はい、去年は薄いパクトタイプなんですけど、はい、今回は大きいやつですね、はい、今回は兄弟タイプになってます、はいはい、毎年順番になってきています。はい、でこの特徴といたしましては、やっぱり透明感があり、お化粧持ちがいいで、きめ細かな仕上がりということですので、もともとこのフェイスパウダーは女神のような美肌に仕上げてくれる高機能フェイスパウダーということで、うん、おすすめさせてもらってるんで、すごくつけ心地もいいですし、中にパフが入ってるんですけども、パフでつけていただいてもいいですし、うん、お持ちのブラシをお持ちでしたら、ブラシを使ってしていただいてもすごく綺麗な仕上がりになると思います。で、あと使い方なんですけれども、はい、今マスクをよく、もうどこ行ってもマスクじゃないとダメじゃないですか。で私は、うん、香りが好きなもんで、この香りの時ですね。そうですね、はいはい、マスクにこんな風に出かける時に、内側じゃなくて外側に一振りして、すぐにつけるとちょっと匂いきついんですね。パッパッと振ってでつけます。そしたらやっぱり自分の好きな香りですので、すごく気分も良くて、で一つ一つで違っても、かすかな香りがして、体につけるのもいいんですけども、こういう使い方もいいかなって言って、私はこんな風に時々使ってます。はい、これが全部使い切らんと、まあ、残ってんねんと、はい、で香水が残ってると、そのちょっと香りがちょっと飛んだりとか、そうですね、色がなんかこうついてきたりとかで、そうです、そうです、困ってはる時どうしたらいいですか。はい、酸化してくるとね、色がね、はい、ちょっとね濁ってきたりするんですけど、はい、私はちょっと昔のがあったりすると、トイレに
こうちょっとちっちゃな容器お皿でもいいですけどこうティッシュを丸めてでそこにシュッシュッと2回ほどシュッシュッと振っとくんです、うん、そしたらこう出入りするときにスッと香りがしますしあの一般的な芳香剤トイレの芳香剤に比べると素敵 な, あのな自分の気持ち 高級感そうです、ね、自分の気持ちがでもまあ家族がこの匂い嫌やって言ったらもうしょうがないんですけれども、はい私はあのそういうふうにあの、ね、使ってます、はいまあ、このミラノコレクションに限らず、ね、香水なんかね取られたらいいかもしれませんね、はい、あの捨てるのもったいないですもったいないです、はいはい、あのそんなふうに使っていただいたらいいかなと思います、はい、それであと、今マスクしてますのであのどうしてもあのマスクした後のここあのなんかカサカサになるっていう方はやっぱりとかお化粧崩れがしやすい方はこのフェイスパウダーをちょっと一度塗ってからもう一度こう重ねて鼻とかあのちょっと油の多いところとか鼻とか、うん、そういうところ重ね付けしていただくっていうのも、うん、化粧崩れをあの防止する一つの方法だと思いますので、はい、そんな付け方もいいかなと思います、はい、はい、ちょっと試してみてくださいいかがでしょうか、はいはい、フェイスパウダーの方は、はい締め切りっていうかそうですね、はいもう申し込みの締め切りがもうキリキリなんで、7月の、6日ですかね6日火曜日ごめんなさい5日です日、ね、月曜日月曜日がもう、うちのお店がもう申し込みしないとダメなんでもしご希望がありましたらそれまでにご連絡くださいお願いします、はい、発売が発売は、パルファムが11月フェイスパウダーが12月になりますこれ2つとも締め切りは同じ日ですね、はい、締め切りは12月の、はいじゃあ7月の5日です締め切りは同じなんです7の5ね、はいはい、忘れるほど前なんですけども申し訳ないですけども、はい、そういうことになってますので、はい、よろしくお願いいたします、まあ、ミラノコレクションは熱いうちに年内の、はいまあ、予約をいただくということでよろしくお願いしますね、はい、お願いいたします、はい、以上ですか、はい、大体それぐらいで、はい高橋さん毎日使ってあるんですかそうですねちょっと最近はなかなか使い切れてないんですけど私買って2つあったのを娘2人にあげて、うんまあ、1人は、まあ、あんまりお化粧しないんで使わないんですけど、うん、もう1人は結構使ってお母さんにはあれいいわって言ってものすごく喜んでますなるほどでも、はい、そんなにたびたびあげへんよ言って、はい、言ってるんですけど、まあ、いいものですいいもので使い心地の良かったら人気があることでねそうですねすぐなくなることでねそうですね、はい、やっぱりいいものは使ってみないとわからないの で、ね、一度お試しいただくとよがすごくお分かりいただけると思いますので、はいまあ、ご自身の、ね、最後お歳暮というかね代わりにもなると思いますのでね、はい、プレゼントなんかにも結構されている方がおられるみたいですねそうですね、うん、うちのお客さんでも娘さんにするとか、うんうん、私は姉に必ず毎年プレゼントしてますはい、わかりました、はい、じゃあ、今月で、今日のミラノコレクション2022年のご予約のまたお待ちしておりますので、はいまた実り薬店でいろんなことを聞いたことがありましたら、水曜日木曜日は、水曜日は山本さん、木曜日は田口さんがおられますのでその時にいろいろ質問してくださいねありがとうございます、はい、じゃあ冬も終わらせていただきますはいありがとうございます、はい